Hi everyone, my name is Asami. I am from Japan. Today I'm going to read you this Japanese book. It's called Sakura, which means cherry blossoms. Let's get started. Sakura. 私は木、桜の木。名前はソメイヨシノ。もうすぐ花が咲きます。待っていてください。ほら咲いた。こんなにたくさん咲きましたからごちそうしましょう。ひよどりさん、花の蜜を吸ってもいいですよ。すずめさん、花をちょん切って蜜を吸ってもいいですよ。花は散る時が来るのです。小さい風が吹けばチラチラ、中くらいの風が吹けばひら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 、大きな風が吹けばふわーららららら、みんなみんな散って地面には花びらの雪が積もります。でも裸んぼになるわけじゃない。ほら見て見て、小さな緑のとんがり帽子は葉っぱの赤ちゃん。おぎゃーと弾けて出てくる出てくる、ほやほやの葉っぱ。ぐんぐん伸びて葉っぱは大きくなりました。葉っぱの陰に小さな緑色の玉。玉は桜の実、桜の実はさくらんぼ。きれいに赤くなりました。母さん、取って取って食べたいよと誰かが泣いているけれど、ソメイヨシノのさくらんぼは小さくて苦くておいしくない。雨をふれふれ、天の水をごくごく飲んで、私の葉は大きく茂る。私の葉は緑を深くする。夏が来た。さあ緑の夏の大盤振る舞い。虫さんたち葉っぱを食べ、おいしい木のつゆをお飲み。じいじいじい、のそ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 、私の幹も葉もにぎやかです。夏は去り秋が来て、朝晩めっきり冷え込むと桜の葉っぱは衣替え。私はそろそろ赤や黄色におめかしします。北風が吹き出した。さようならさようなら私の葉っぱ。でも裸んぼになるわけじゃない。ほらよく見て見て、枝の先に小さいつぶつぶがたくさん。この芽の中に花の赤ちゃんが眠っています。葉っぱの赤ちゃんが眠っています。ソメイヨシノの命が眠っています。冬が来た。風よ吹け、寒さよ来い。私の目は寒さの中で静かに生きている。やがて来る春を待ちながら、そよそよと春風が吹いてきて、そよろそよろと目が膨らんできた。私の赤ちゃんが生まれそう。花の赤ちゃんが目を覚まします。茶色の目が黄緑になって、ほら割れてきた。濃いピンクの顔が見えてきた。もう芽ではありません。つぼみです。伸びる伸びる、ぐんぐんぐん。見て見て、私の赤ちゃんは四つ子だったり五つ子だったり、一つの花芽からたくさんの花。見事見事。私は桜、ソメイヨシノ。 The endI hope you enjoyed it. Thanks for watching. Happy spring, everyone. Bye-bye.